こばばあ。こんばんは。では、続きをやっていきましょう。前回は、こんばんは。優秀なはずだったのになぜか222という、氏真くんが、みたいな、能力な人が、後継者になったところで終わったですね。こんばんは。で、国内は結構不安と、不穏か。というところですね。行きましょう。とりあえず支配を固めましょうかね。はい。後継者か。はい。はい。うどんさんの放送始まったら教えてくださいね。次はモガウンですか？モガウンな。これね、モガウンがね、結構あちこちと同盟してるんですよ。しかもアバがついてくるから。こんだけついてくるんですよ。ちょっと無理ですね。おう、マムさんが。黄金時代。だもんで、ミーシャマがこっちに手を出したときに動こうかなという感じですね。ちょっと自力だと動けないですね。こんばんは。こんばんは。まあ、厳しいですね。そうだ。チベットプレイやってる。チベットね、厳しいですね。そういえば、商人が。音声好きや、わら。とか、北も無理。北は、チャガタイとやるのも、どうなんですか？続きみたい。ん？続きみたい？あ、終わってますよ、足利幕府は。少しベンガル回収できる様になってきた。こっち行っても全然美味しくないのな、土地がな。厳しいな。足利幕府終わったのね。終わりましたよ。ドアハープに行ってる。モダウンに行くのが筋ですかね。商人を。苦労多いけど。アシカガ編はエンディング迎えたわよ。商人を。改めてこばばあ。こんばんは。このやっぱり、ノード内の攻撃額が高い方に向かした方がいいのかな。回収。よし、これで行ってみよう。
サリルムなんとかはね、民の属国なんで手が出せないです。神秘な王国、チベット王国。今回のミーシャマちょっと珍しいんですよね。外交政策が。センウィと同盟結んでたりね、するんですよ。よくわからんですね、今回。属国化させるのも珍しいんですけどね。取りたかったですね。ちょっと今回は難しいですね。どうにもこうにも。モダウンもアブアの兆候だしな。そうなんですよ。しかも周りと同盟結びまくってるっていうね。厳しいですね、これは。ラダックか。ラダックなぁ。むしろラダック食べたいんだけどなぁ。イケルのお茶がたいくらいか。デリーと組んでるしなぁ。民調が傀儡持ってるの珍しい。そうなんですよ。なんか変な世界線を引いてしまったようですね。どうしましょう。どうしましょう。ラダック一旦同盟はありだと思う。そうですかね。一旦同盟しときますかね。勢力を伸長させる場所が少ないね。西に伸びる選択肢がないっちゅうのもちょっと辛いんだけどな。制度王国ってカースト制度やろな。組みますか。組んでみますか。アブアモロトモモガウンを潰す勢いで、わら。組んでおきましょう。誠実な管理者を取得して、あ、ステート維持費が安くなる。ありがとうございます。おーい。おい。お、回収できるぞ。アルファ。そういえば、ここ出しっぱなし。ここはヒンズー教だなぁ。あ、しばらく無理なのね。それは辛いなぁ。こんばんは。こんばんは。一回布告を廃止して、ここの、チベットで列強入り。列強入れるかなぁ。宗教どこだ？あれ？ん？あ、ここか。ここに送ったのか。あ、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 じゃあ、じゃああれか。やっぱり必要か。列強入るなら東南アジア行かないといかんね。そうですね。っていうか突破できないような気がする。ここの壁を、アバの壁を。
どうやったらここ突破できるかな。ちょっと他の動きに合わせていかないとちょっと無理そうですね。アバはどこ？アバってどれくらい強いの？結構強いんじゃないですかね。ペグーか。はい。チベットが理想郷になるために。よーく破除。よーく破除。縫うように広がっていくしかないのかねー。ですかねー。これやって、ここを修道会に与えて、宣教師送って、チベットが理想郷になるためにすべきこと。なかなか遠いですね。ライバル。インド統一。アバは、1万2000。でも、東南アジア攻め。でも、ランサンと同盟してる。ここら辺入り組んでますね、結構。互いに組み合ってるんで、ちょっと、動きに動けないですね。計20キロですか。そうですね。うちの2倍って感じですね。彼ってどうなん？彼も結構、こうですね。多分4カ国持ってるから、アッサムと同じぐらいじゃないですかね、多分。東北みたい、わら。ちょっと厳しいです。あ、ステート。ミャンマーやインドがいっぱいの国が。ブリアートね。はい。結構あれですね。今回は反乱は不可避かもしれない。はい。はい。まだ技術は上げれますよね。はい。次は、高知。あとでリアタリと組めると少しベンガルに対抗できるのかな？どうでしょう。高知も修道会に与えちゃおうか。ん？今、71。影響度は？
これでどれだけ上がる？いずれはベンガル討伐？ベンガル、行きたいけど、厳しいだろうな。チベット仏教を捨てたのか。え？え？誰が？捨ててないっすよ。影響力。71になる？ん？違うな。79になる？まあいいか。はい。営業80くらいですね。はい、あ、ってことは、もらえますか？なんか。まだ。だいぶ先だった。全然先だった。チベットって身長や仲友の圧政あったからかわいそう。そうですね。現在進行形でかわいそうですもんね。要塞は増やさない？要塞増やしたいんですけど金がないんす。で、アッサムの布告は取り下げて、作りたいんですけどね。財政どうですか？ああ、作ってみるか。これならいけそう。はい。カトマツの急須よ。はあ、はあ、はあ、はあ。州の税補正マイナス50。今はカルマ1か。文化大革命でチベットだけめっちゃ市民出てたしね。まあ、いいか。古くは常に人々に耳を傾ける準備ができている。はい。で、ここに、インプに、あれ？お金が足りません。足りませんでした。要塞作れません。きついな。きついですね。ああ、カトマンズ。寺院作っとくか。はい。だらい、ラマ十四が仲友に手紙出したほどだからね。重症主義をもらいましょう。レベル上げないの？レベル？レベル？何のレベルですか？課税。統治？統治？いや、これアイディアですから。レベル上げのために今貯めてます。進行後。はい。こ
高知の改修が終わったんだな。お寺をガンガン建てまくるチベット。これを、よし。これで布告は、ここだけか。アイデアだったか、失礼しました。いいえ。なんかあったら言ってくださいね。ここはいつまでダメなんだ。宗教的熱意はいつまで続くんだろう、これ。まあ、それまでは、ここは廃止しときましょうか。よし。リンク湾だけかな？じゃあ、ここ。駐留しよう。はい。またか。またですか。準備はできている。はい。よし。あげますか。チベット族って満州人やアジア人殺してたからね。あげますね。ルネッサンス。はい。お、待ちに待った。大砲が来るんじゃないですか、これは。よしよし。念願の大砲。大砲来ますね。あれ？あ、これは寺院か。大砲、大砲。早速、雇おうぜ。あれ？念願の大筒。来ましたね、大筒が。次は何にしようかな。まあいいや。どっちにしろすぐにあげれないもんね、アイディアは。よく見たら、扶養限界17あるな。ええー。あれ。なんか動いてるぞ。ダーン。終わったな。強いね。どんな感じですか？結構寺があるチベット。おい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 。デリーに敵視されてるんだけど。やめてよー。ベンガルじゃないの？あんたの敵は。辛いです、デリーライバル、わら。辛いなぁ、ほんと辛い。何？はぁ、あ。はぁ、あ。こっちですね、カルマ15。貧しい人々に我々の穀物を配布しよう。厳しい。はい、ちょっとこの世界線はあまりよろしくないですね。チベット王も本場のカレー食べたがってる説。
インフレ。で、今どんぐらいだっけ ?8 か。結構来たな。何このバッドイベントの群れは。13ダカットを失う。はい。どんどんと動けなくなっていく。半額よこし、返してもらいましょう。ちょっとやばいですね。まずいですよ、これは。どうなんのかな、これ。ああ、でも、同盟結んどいてよかったかも。どっか。ミント戦争なりそう。どっかと結べるとこはないですかね。こっちの方かな。ザダック、デリーのライバルだから同盟やめようかな。そうそう、そう言ってきそうで怖いです。は。ベンガルの敵。バンはまだやってた。バンは、動けないねこれは。今回はちょっとチュートリアルって感じになるのかしら。アユタヤとかどうですか？アユタヤなぁ。デリー、ナマステ。ベンガラも来てるなぁ。ペグー、エグーは？むしろペグーか。エグーに行ってみるか。二つ目の改革を実施したか。海に出れなくなりそう。ちょっと今回はダメな世界線っぽいっすね。なんか、チベットの周りを囲まれてる感じがする。デリーと同盟結んだの？ベンガル。手を結ぶのか、そこで。インド大同盟、笑。
チベットホイモ、ホイモ組まないでほしいですね。そんなに。ベンガル、やっぱりデリーのカレーは最高やな。ひどい。はい。ベンガルとデリーはそのうち仲違いしそう。なんだよ、この選択肢は。デリーさんが伸びてきてる。デリー、ちょっと待って、デリーをライバル視するとラダックの同盟は切れるじゃんね。ベンガルを敵視するとエグーとの同盟狙ってたけど、それは無理ってことになるよね。ジャガタイ方面か。あえて大きい方に行こう。わら。ジャガタイさ、言ってもメットないよな。メリットなさすぎて泣けるよな。ウズベク、ジャガタイからモンゴルへって挑戦。すごいな、それも。マーワラーとぶつかるんだろうな。そうっす。一応何かあってもミンシャマが守ってくれるでしょ、ジャガタイ。あえて全方位に喧嘩売る？それもな。ダメだね。どっち行ってもダメですね。参ったなぁ。中国に喧嘩売るとなると。参ったですね、これは。お、お？モガウンさん、なんか、ハートマークついてますよ。気が騒ぐ展開、わら。困ったね、これは。モダウン、チベットスコ。まあ、ベンガルだろうな。今晩ハーブルット回ってカムチャッカ目指しますか？ぐるっと回ってカムチャッカは無理でしょうね、これ。みん、うんこの。いやー、ちょっと、どうしようもないですね。どうせいっちゅんでしょうか。はい。またですか。またですか。関税？
ガンゼ、ガンゼ。あ、マイナス12だね。あなたは自分の順番を待たねばならない。よし。で。ま、そろそろ作れるかな。よし。チベット、さあさあチベット料理をどうぞ。金か威信か。金もらおう。なんかレンガのこっちに来る未来しか見えないんだけど。今回はダメですね。アッサムと手切れするしかないのかな。ダメだな。帰ってきて。ベンガル、ジャウンブルの次はチベットだな。アッサムかねー。動くと喪失感くらいそうだけど待ってても自利品っていう。その前にモガウンと組んでおく。組めないですね。アッサムティを我が手に。組めねえっすね。テリー、ベンガルお代わりいるかい？はぁ、ダメだ。動けねえ。どっちにも動けねえ。アッサム美味しいよね。ダメだ、動けねえ。組めないのはアッサムと同盟してるからだよね。でもアッサムと同盟切ってもマイナス50が消えてもまだ届かないで。モガウンと同盟でアッサムを美味しくいただく。それはうまくいかないですね。マイナス81なんで、アッサムと同盟してるマイナス50が取れてもダメですね。ということで NG です。それはこんなに厳しいのも珍しいなぁ。通行券もらって飛び地作れるの？中核化できないから属国化するしかないですね。飛び地は作れないなぁ。なんかさっきまで有効だったのに中立になってる。わら。いかんですね。関係改善もできない？関係改善は。植民地主義。はい。はい。経営改善は91だから結構やってますね。はい。はあ。
ダメですね。ちょっと今回は厳しいな。10でいいや。はい。ん？はい。はい。ああ。ああ。吸収されちゃった。ああ、これはちょっと自利品ですね。これはダメパターンですね。ホルチン。ホルチンの評価上がってもなぁ。まあ、維新をもらっときましょうか。ホルチンって、ちっちゃ。役に立たねぇ。はい。ホルチン滅びそうなのに、わら。どれがいいんだ？おお、反乱。反乱はまずいな。金払えばいいんだな。新しい技術。これはいわゆる罪ってやつですか？罪ですね。積んでますね。結構積んでますよ、これは。戦術の天才。とはいえな。これは参ったな。いやー、厳しい。ギドンにも要塞作っちゃうぞ。やっぱ、ジャガタイに抜けるよりないんか？ジャガタイな。抜けてもな。でも美味しくないのがなんとも、なんともかんとも。どこが自分を責めてくれたら解決？忍者魔に囲まれそう、わら。はい。おいらと。
チベットがロシアを名乗る、わら。新生国だから婚姻ができないのも厳しいよな。困りましたね。だらい、ラマを拒否すべきなんだろうか、わら。ゲーム的に面白くないよね、拒否しちゃうとね。いやー、とりあえずラダックとチャガルしかないような気しかしない、わら。こんな困ったな。ちょっと状況の変化を待つしかないですね。そういえば植民主義も受容しないといけない。まあ始まったばっかですからね、まだいいでしょう。まだ 3% なんで、技術を上げましょう。厳しいなぁ。デリー、はい、デリーが動いてる。ラザックが攻めかかったかっていうことかな。あれ、スペインの強豪国だよね。ちょっと今回は厳しいかな。ジャガタイ、ジャガタイ、ジャガタイ、ジャガタイ。
カシミールに攻めかかったのか。なるほど。東南アジアも凝り固まって動かないですね。はい。いいよ。一力50。厳しいですね。攻めてみたら意外と大丈夫なパターンはないか。ちょっとな、これ失敗でしたね。湧いてる湧いてる。お、デリーとの停戦は。横丼立ち回って正体かっこ撃破できないときついんだろうな。ちょっと厳しいですね。お、お、デリーとベンガルが敵でしましたね。別の世界線に飛ぶ？いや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 。まだ、飛びたいのは山々ですね。激烈に悪い世界線でもないのがまたね、悩ましいとこですね。デリーと同盟できれば。でもデリー、うちをライバル視してるんだよね。デリーさんのお力を貸していただきたい。しかしライバル。そう、ライバルなんですよ。敵視されちゃってるんですよ。デリーとベンガルの戦争来るか？来るかもしんない。来ればワンチャン？
何ですか？月曜の夜からやってる。こんばんは。こんばんは。金払っても陸軍の連邦の信者な。わら。よし。お金払って陸軍の伝統買いましょう。宗教改革の時代。お金か、カルマか。ベンガルと組んでデリータ押すには分足りないのかな？こっちにしましょう。改心プラス5。はい。早く海が見たいですね。海な。デリどうせならチベット見下してライバル外してくれればいいのに。お。お。もうかん。有効だぞ。で、うちが有効なくしてるやん。もう勘弁して、勘弁して、じゃあ、関係改善ちょっと送っとくか。うまくいかないね。うまくいかないね。噛み合わないね、どうにも。噛み合ってくれないなぁ。あれ？すいません。これだと同盟結べないですね。デリーライバルからのベンガル同盟ってないか？何これ？珍しく無事ですね。近隣の異端国のマイナス補正で、ダメですね。先が思いやられるなぁ。ちょっとダメですね、これは。動かないなぁ。ベンガルの敵視がひどい。ちょっとまずいですね。技術を上げるか。ん？待てよ。よし。お金にしよう。次はアイディア取ろう。インフレ対策まで行きたいな。人口はもう、いっぱいいっぱいなので、統治力もらいましょう。で、
そういえば、そろそろ、階級からもらえませんか？20、いいか。統治力もらって、これはいいか。議会招集して、将軍位を付与して、軍事支援。事故要請。よし、これで行こう。あげないとダメかな。厳しいなぁ。そうですね。よし。あ、来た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 。内政施設建てて待つしかないのかな。そうですね。
そろそろ来るかな。ここに入れとこうかな。はい。カルマ下げなくちゃ。攻めろってことですね。動かないねと動かないね。早く外交を上げたいなぁ。どうしようかなぁ。どうするか。ちょっと膠着しちゃいましたね。カルマはプラス32。これだな。二度と立ち直れないようにしろ。これで、だいぶ戻しましたね。よしよし。困ったもんですなぁ。デリーとベンガルがライバルになったぞ。こんばんは。こんばんは。ビジャスさんか。届かないな。無理だな。届かないな。早く戦争してくれないとちょっと動けないっすね。
どうしようかなぁ。税補正。芸術品か。忍者まあ。もう一人雇ってもいいか。土地の盗用。厳しいですね。貴族に味方しましょう。おっと？これか。ちょっと厳しいですね。こっちの思惑通りにはなかなか動いてくれないですね。動かないなぁ。これだけ何もできないのもなかなかないから、これはこれで、笑。本当ですよ。全然動かないですね、周り。忍者マンもおとなしいし。お、動いたか？動いてないや。ちょっと厳しいなぁ。ようやくなんか動いてるけど、これか。これはちょっと一方的かな。
そうかそうか、巻き込まれたのか。ラウング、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 これか。モダンのライバルは？モダンのライバルは、アッサムとセンウィー、ここだね。なるほど。幅がついてくるしなぁ。ちょっと請求権。あ、同盟、結べる？ほう。結んじゃう？結んで見てみる？ほう。結びましたね。どうなるんでしょうか。これはもうベンガルとやるしか。わら。ねえ。絶対勝てないけんな、ベンガルじゃ。アッサムどうします？アッサムね。ずっともだったのにね。かわいそうになっちゃうな。カルマは今。ベリーカバスマミーと手を組めればいいけどな。ですね。なんかの表紙にうまくいけばいいんですがね。ベリーはでもどっちにしろ無理だろうな。まあ、なんか同盟せずに攻めかかればよかったんではないかと今思い始めちゃうけど。ライバルじゃなきゃワンチャンなんだよな、数値的に。わら。あ、アッサムが同盟切ってくるってよ。
じゃあ遠慮はいらねえな。はい。同盟切れました。アッサムと。停戦期間は、1518年。5年ですね。立国。これで少し前進か？前進ですね。今、同盟枠は、どうだっけ ?4、あ、2つ空いてる。なら、彼と同盟、ありじゃないですか？よし。ライバルにできるみたいよ。そうですね。よし。申し訳ないね、アッサムさん。じゃあ10、よし。これは技術を上げるから貯めといて。内戦。内戦してるんですか。そう。おー、でかくなったな、朝鮮。技術大国になってない？うん。内政頑張ったからね。はい。字であるな。どこだ。よいしょ。お、久しぶりにいいイベントが来た。よし。よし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 。
早くしてー。停戦期間切れないかなはい。あ、結局この222が、表情のお時間ですよ、皆さん。表情やるんだ、わら。有能わら前回ひどい目に遭いましたけどね、今回は有能だといいですね。とっとっと、じゃではお願いします。今はえー、階級は、今現在は、商人組合は、忠誠度下がっても大丈夫そう。貴族と、修道会は、ちょっとやばい。忠誠が下がると。っていう状態です。ですので、なんか、あまり、また
新学者あたりが一応いいのかなって感じです、個人的には。って言ってる割にはなんか皆さんの投票で次の後継者が決まります。もう信用されてないな。されてないですね。維新が欲しいと思ったの。ああ、そうですね、維新29で低いですもんね。まあ下がったら下がったでなんとかなりますよ。三国四十三復終了。あ、ありがとうございます。次はエウヨンですね、きっとね、もう時間的に。じゃあ今回もこの後継者を決めたら終わりにしましょうか。いやー、今回見どころがないですね、なかったですね。うどんさんはしごするか。そうですね。このまま行くと地方の貴族か。修道会か。どうしようかな。修道会は次は、いつ上げれるんだ ?16 年、12月。こっちか。1年か。戦争したい。戦争は、もうちょっとですね。次回ですね、戦争は。あー、厳しいな。修道会か。どうするか。どうしてくれよう。決まったかな？決まったかな？地方の貴族ですか？わかりました。332。まあ、今よりマシですね。で、税収マイナス 10%。年間の進行がマイナス 0.5% という、非常にまずい状況の中、次回を迎えるということで、よろしくお願いします。次回は、アッサムに戦争を仕掛けるという形で、行くと思います。僧侶に土地。ん？僧侶に土地。僧侶に土地か。シナッサムとの戦力比は？カトマンズには上げてるのかな？これどこで見ればいいんでしたっけ？上げてるかどうかっていうのは、
どこで見るんだ？地図？配給。なんかマップメニュー。じゃあパルパを上げればいいか。いや待て、これ一緒には見れないのかな。カトマンズは上げてる。幸福なんちゃら。これか。は上げてる。コーチも上げてる。超なんちゃら。上げてる。パルパ、やっぱパルパ、パルパを上げてみる？パルパを上げてみる。ほい。あと 2%。あと 2%。ルフワンも上げちゃう？ほい。あ、これで、ありがとうございます。これでなんとか、税補正がプラス 20% になりました。じゃあこれで、今回は終わりにします。では、うどんさんの放送で会いましょう。ご視聴ありがとうございました。セーブ。お疲れ様です。